明日からは他人の二人、恋に終止符を打ってもあなたと交わしたいブランデーグラス、大人の恋の別れを水巻あさみさんの歌声でお届けしましょう。二人でお酒を、恨みこなしで別れましょうね。さらりと水に全て流して、心配しないで一人きりは、子供の頃から慣れているのよ。それでもたまに寂しくなった、二人で酒を飲みていくのよ。